その杉森を片岡雄志が抑えました。荻原が岡山勢に続き赤番を通過、先頭2番の片岡、3番手5番の荻原に、その後ろに杉森、ここで1番の和田がスパート、2番の片岡も気づいてペースアップ、両者もがき合う展開は2番の片岡を1番の和田がかまし切りました。必死に2番手追いかける松坂が追いついた。さあ地元ワンツー決着なるか。先頭1番の和田まくる、2番手7番の松坂にインをついた片岡が7番の松坂から番手をキープする。1番2番体制で6番、そして5番の荻原が自らショートまくり、最終回の2センターカーブ、先頭和田、和田が先頭、番手の片岡に荻原が差を詰めて4コーナーから直線は1番の和田まくる、押し切りました。